どうも皆さんこんにちは、チャクワスです。本日はですね、セブンイレブンで ANA のクレジットカード決済するとダブルマイルがもらえるっていうねキャンペーンが開始されましたので、こちらね解説やっていきたいというふうに思います。セブンイレブンで ANA のクレジットカードを決済すると ANA のカードマイルプラスの部分がですね2倍になるキャンペーンということで、こちらですね本来200円で1マイル付与されるわけなんですけども、こちらがですね期間中は2マイルがね付与されるっていったキャンペーンになっております。まずねキャンペーンの概要なんですけども、期間がですね2020年の10月1日から2020年の11月30日まで、こちらエントリー必須というふうになっておりますので、エントリーフォームはですねこちらの動画の概要欄に入れておきますので、こちらね利用してみていただけたらなというふうに思います。でですね、こちらエントリーねし忘れたとしてもですね、後からエントリーして利用した分についてはですねポイント付与対象というふうになっておりますので、まあエントリーはですねいつでもいいのでし忘れないようにねしていただけたらなというふうに思います。でですね、利用金額については税込み200円につき本来1マイルのところが2マイル付与されるっていった形になっておりまして、対象者はですね ANA カードと記載のあるクレジットカードっていう風になっております。でですね、今回のボーナスマイル付与時期についてはですね2021年の2月下旬っていう風になっておりまして、対象商品についてはクレジットカード決済で購入できるものっていう風になっております。でですね、支払い方法はクレジットカード決済という風になっておりまして、まあ、ちょっとねこちらについて後でね解説させていただきたいなという風に思っております。ではまずですね、今回のキャンペーンについては ANA カードマイルプラス部分がですね、まあ、2倍になるっていったキャンペーンになっているわけなんですけども、まずね ANA カードマイルプラスって何ですかって思ってる方もですね中にはいらっしゃるというふうに思いますので、ちょっとこちらからですね解説していきたいなというふうに思うわけなんですけども、 ANA のクレジットカードにはですね ANA マイルプラス加盟店っていうものがありまして、基本的にどこでもですね ANA のクレジットカードを決済するとですね、まあカード種類にもよるというふうに思うわけなんですけども、まあ仮にですねこちら ANA ワイドゴールドクレジットカードなわけなんですけども、まあこちらでね決済すると 1% のね、まあ、還元が受けられるっていった形になりますよね。ちょっとここでは最大還元率とかねそういう話はちょっと省かしていただいて話させていただくわけなんですけども、まあこちらはですねいわゆるクレジットカード会社のですね、まあ、ポイントが移行して貯まるマイルっていう風になるわけなんですけども、これとは別にですね ANA カードプラス加盟店で利用するとですね ANA マイルが付与されるっていうものなんですよね。でこのANA カードマイルプラス加盟店っていうのはですね結構たくさんありますので、もしね気になるっていう方は公式サイトね概要欄に載せておきますので、そちらね見ていただきたいなというふうに思います。で今回のキャンペーンではこの ANA カードマイルプラス部分がですねダブルマイルでね付与されるっていった形になっております。税抜き200円決済につき2マイルがね付与されるっていった形になります。ちょっとね分かりづらいかなというふうに思うわけなんですけども、まあ、クレジットカードのですね決済で貯まる部分とこの ANA カードマイルプラス加盟店で貯まるマイルですね、こちらがまあ別々になってるわけなんですけども、まあ、今回はこのANA カードマイルプラスの部分がですね倍になるっていった形になっております。ということでお持ちのね ANA のクレジットカードによってこの付与率っていうのはまあ変わってくるわけなんですけども、先ほどね紹介させていただいたこちらの ANA ワイドゴールドクレジットカードでね計算して解説させていただきますけども、こちらだとですねセブンイレブンで税抜き200円以上決済するとですねクレジットカードの還元率が 1% というふうになりますんで2マイルっていった形になりまして、 ANA カードマイルプラスの部分がですね、まあ、本来 1% なんですけどもダブルマイルということで2マイルっていった形にねなるわけなんですよね。ということですんで200円決済するとですね 4ANA マイルがですねもらえるっていったキャンペーンになっております。ということですんで、まあ、200円決済で4マイルがね、まあ、もらえるということですんで、しかもねコンビニのセブンイレブンっていう風になっておりますんで、まあ、なんだかんだですねコンビニ利用する機会ねあるかと思いますので、まあ、かなりねお得なキャンペーンっていう風になってるのかなっていう風に思います。先ほどですね最大還元率のね話をねちょっとすっ飛ばしさせていただいたわけなんですけども、まあ、こちらのねANA ワイドゴールド
クレジットカードですね、最大還元率 1.35% というふうになるわけなんですけども、まあこの最大還元率についてはですね、ちょっと昨年ね作った動画にはなるわけなんですけども、詳しい話はそちらの動画で見ていただけたらなというふうに思うわけなんですけども、まあ、ちょっとですね昨年作ったということでちょっとクオリティがですね低いかもしれないので、もし作り直してほしいなのでね、要望がありましたらぜひねコメントいただけたらなというふうに思うわけなんですけども、こちらを考慮するとですね、まあ、最大還元率は 1.35% ということで、こちらに関してはですねクレジットカード会社の方のポイントっていうふうになりますんで、こちらにですね ANA カードマイルプラス部分がね入ってくるっていった形になりますんで、 2.35% ですね ANA マイルが貯まるっていった形になります。ですので最大還元率で、まあ、計算させていただくと、セブンイレブンで税込み200円以上のね決済をすると 4.7 マイルがね貯まるっていった計算になります。まあこちらあくまでもですね卓上の計算っていう風にはなるかと思うんですけども、まあ悪くないね還元率だという風に思いますので、まあキャンペーン中ですねコンビニ利用する方はですね、まあセブンイレブンね一択でね利用してみていただいてもいいのではないのかなっていう風に思います。最後にね支払い方法についてなんですけども、こちらですねANA ワイドゴールドカード、まあ、こちらビザカードなわけなんですけども、まあ、こちらの場合は Apple Pay に登録するとですね、まあ、電子マネー ID に、ね、なるということで、こちらについてはですねキャンペーン対象というふうになるわけなんですけども、 ANA アメリカンエクスプレスクレジットカードってありますよね、まあ、こちらを Apple Pay に登録するとですね、まあ、クイックペイにね紐づくっていった形になるわけなんですけども、こちらについてはですねこちらのキャンペーンは対象外っていうふうになりますんで、もしねお持ちの ANA カードがですねアメリカンエクスプレスの国際ブランドであればですね、クレジットカード決済しないとこのキャンペーンはですね対象外っていう風になっておりますので、まあ、この点はですね十分注意してね利用してみていただけたらなという風に思います。いかがだったでしょうか。今回はセブンイレブンのダブルマイルキャンペーンをですね解説させていただきましたけども、コンビニなんでねまあ利用する機会っていうのはね結構あるかなという風に思いますので、ぜひねANA のねクレジットカード保有されている方はですね、コンビニ利用する方はですねぜひねセブンイレブンね探して利用してみていただけたらなというふうに思います。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が役に立った方、いいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですねこういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいておりますんで、チャンネル登録してない方はですねぜひチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。